任日本女防卫大臣稻田朋美在华府一个公开演讲场合回答中天记者提问时，高度赞扬台日关系。台湾有事というよりも、台湾は本当にずっと歴史的にも非常にいい関係、そして東アジア、東日本の大震災の時でも非常に心寄せてくれて大変感謝しております。稻田在回答中天记者问题时还表示，日本并未就台海制定任何应急方案，但却就东海和南海紧张情势制定了应急方案。台湾有事というよりも、東シナ海、南シナ海、さらには東アジア太平洋地域、ずっとこの大切なシーレーンを守っていくということが、日本のみならず世界全体の平和と安定と繁栄につながるという思いで、むしろ多くの国々とまた多くの場所地域と連携をしていきたいと思っています。虽然稻田重申要与大陆军方进行建设性对话，他痛批北京在南海造岛，拒绝南海仲裁，并入侵尖阁诸岛海域。 The US government has repeatedly and clearly stated thatThe Senkaku Islands are under the administration of the Japanese government and fall under the scope of the Japan-US Security Treaty. I am grateful for this U.S. reassurance. 有可能接替安倍出任日本首相的稻田朋美，被认为是鹰派人物，不过他在华府的公开发言都还算温和。记者张国华、钟义婷，华盛顿报道。